これ運転手とかセッティングによってこの色が違うんで燃え方が。
出ました。オーストラリアのセナが使うことによってつけた砂が出ました。
ンドル外しちゃいます。はい。隙間がでかいんだよね、これどうします。確かに見えます。少ないですよね。3期の時より少ないんじゃないですか。3期の。せーの、よいしょ。お、来ますね。ちょっと待ってください。弱かったでしょ。そっちだ。時計回り。はい。で、これで、はい、戻します。せーの。
1番納豆、ちょっと待ってね。はい、大丈夫です。1番キャップ、はい、はい、1番ピストンいきまはい、す。メタルついてないよね。メタルそっちだ。メタルないです。はい、はい、じゃあ次6番。はい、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 キャップ、はい、 6番ピストンいきます。はいはい、2番いきます。はい、7番。はい、7番お願いします。じゃあ7番いきます。はい、8番いきます。はい、じゃあ次4番。はい、4番。はい、はい、はい、10番。はい、はい、こちらピストンです。このエンジン号機 V805 っていうものなんですけども、こちらにですね不滅インクで刻印が押されていて、この V805 というエンジン号機、その中に入っていたピストンということになります。1990年の V10 エンジンは89年の V10 に対してですね高回転高出力化を狙うということでショートストローク化しています。ということでボアが大きくなって91ミリから93ミリと2ミリ大きくなって
います。で高回転換を狙ってボアを大きくしてショートストロークにするんですけども、当然このピストン直径が大きくなりますので重量が重くなっちゃう。そうするとですね高回転換にこういうピストンの負荷がかかるということで、不利になるということで、こちら見ていただくと分かるんですけども、こちらに穴が開いています。でこれは軽量化のための穴で、全て機械加工で穴を開けるんですけども、当時ですね組み立てのメンバーが一つ一つ手作業でこの一部角を落としてですねきれいに滑らかな状態にして、でかつ重量もきちんと合わせた形にして組み込んでいました。で、こちらですね焼け跡が見えるんですけども、実際に使うとですね燃焼ガスの温度がピストン裏に伝わってですね、こういうふうにオイルの焼け跡の色がついています。これは非常に良好な状態の焼け跡だと思います。これが使用条件が厳しくなるともっと黒くなって、で、黒くなってきたものは割とトラブルに巻き込まれやすいという状況です。でこちらもですね非常にきれいに残っているんですけども、均一に焼け跡がついた非常にいい焼け跡の状態、燃焼が良かったというのが見て取れます。あと目立った損傷もなくてですねレース使って最後ですね、残念なことにミッションのトラブルでセナ選手はコースアウトして、砂を吸い込んだというメモ書きが残ったエンジンだったんですけども、実際これ見るとうまくフィルターで砂がトラップされていて、エンジン自体には吸い込まれていないような状況だったと思われます。